はい。どんな柄のネクタイでも気にせずにつけそう。あ、そんなことない。あるんだ。はい、はい。マシュマロ好き。あ、好き。会った時から思ってたんだ。大好き。はい。はい。あえてつまらない人間に見せようとしている。つまらない人間だと言われている。遠回しに。いや、ちょっとわかんないわ、これは。そんなつもりないけどね、全く。つまらない人間って言われてるよ。ね、そうだよね。やってくるから。いや、違う違う。ポテンシャルを信じて言った。ポテンシャルを信じて。絶対思ってない。なるほどね。